はい、こんにちは、ペイズ。よろしくお願いいたします。今日の動画は、明日のイベントガチャ更新予想やっていきたいと思います。はい、今来ているイベント、プロスピフェスタ、さらにですね、ガチャ、ワールドスターの終了日が1月の11日ということで、明日のね、1月11日の15時に来るイベントガチャ予想、今回はね、していきたいかと思います。で、この動画の最後にですね、プロスピフェスタの、フェスチケット600枚かな ?600 枚ちょっと集めてきましたので、そのフェスチケットで S ランク契約書、金玉をね、出す神引きをしていきたいかなと思いますので、ぜひですね、この動画最後までご覧いただければなと思います。でですね、この動画が少しでも面白かったためになったなと思った方はですね、高評価ボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。ということで、早速本題の方入っていきましょう。はい、では早速ですね、明日のイベントガチ予想していきたいかと思うんですが、明日の更新でね、確定している情報というのは今のところありません。ということで、早速ね、ガチャ予想から入っていきたいかと思います。はい、こちらがですね、去年のこの時期のガチャスケジュールとなっているんですが、まあ、やはりね、1月後半というとですね、ベスト9タイトルホルダーが目玉になってくるかなと思っております。で、まあ明日ベスト9タイトルホルダーが来るのかなんですが、まあ個人的にはね、明日ベスト9タイトルホルダーの登場はないのかなと思っております。あ、今絶賛ですね、スピちゃんのオンライン予選がね、開催していますし、まあ、ここにね、被せてベスト9タイトルホルダーは出してこないんじゃないかなと思いますので、まあ、明日の更新ではですね、ベスト9タイトルホルダーのガチャは来ないのかなと思っております。では何が来るのかなんですが、まあ、個人的にはね、セカンドの通常追加があるのかなと思っております。はい、なぜね、セカンドかと言いますと、今現時点で2022シリーズ2の、まあ、レギュラーポジションの通常追加で来ていないのがセカンドのみなんですね。まあ、なので、まあ、明日さすがにですね、セカンドの追加、まあ、ドラフトスカウトのようなガチャでセカンドの通常追加があるのかなと思っております。で、さらに明日の更新ではですね、S ランク限界突破コーチ付きガチャ、まあ、こちらのね、ガチャも来るんじゃないかなと思っております。はい、こちらのガチャね、まあ、前回開催が9月22日ということで、まあ、かなりね、登場スパン空いていますし、まあ、このガチャはですね、2、3ヶ月に一度不定期でね、登場するガチャになってますので、まあ、去年のね、ガチャスケジュール見ても、この時期に S ランク限界突破コーチ付きガチャが登場しているということもありますので、まあ、明日の S ランク限界突破コーチ付きガチャの登場もあり得るんじゃないかなと思っております。では続いてはですね、イベント予想に入っていきたいかと思うんですが、まずそもそもね、何日間開催のイベントが来るのか、なんですが、個人的にはね、5日間開催のイベントが来るんじゃないかなと思っております。はい、なぜかと言いますと、イベント更新はですね、エナジーの販売キャンペーンとね、まあ、重ねて登場してくることが多いです。で、今回の場合ですと、期間限定で1000円で110エナジーのね、まあ、販売キャンペーンの終了日が1月16日。さらにですね、今来ているサブイベント、シナリオプレイの終了日もですね、1月16日ということで、まあ明日のイベントはですね、1月11日から1月16日までの5日間開催のイベントが濃厚なのかなと思っております。で、こちらがですね、過去の5日間開催のイベントスケジュールとなっております。直近のものから10月1日プロスピラビリンス、10月13日ホームランダービーライバルズ、9月22日ピースを狙え、8月25日プロスピ妖怪道ということで、まあ毎回言っているんですが、このプロスピースはですね、過去開催からの登場スパンが空いているイベントがね、優先して、まあイベント更新として登場するということで、まあ明日のイベント予想、本命予想がプロスピ妖怪道、対抗予想がピースを狙えとさせていただきました。はい、育成系のね、イベントが続いているので、まあ明日の更新ではですね、まあプロスピラビリンスのような、まあ、育成系のイベントはね、さすがに来ないのかなと思っております。ということで、明日のね、イベントガチャ更新予想をまとめますと、ガチャ更新予想としては、まあ、ドラフトスカウトで通常追加、セカンドの通常追加があるのかなと思っております。で、さらにですね、S ランク限界突破コーチ付きガチャ。まあ、このガチャもね、登場する可能性が高いのかなと思っております。で、続いてイベント予想といたしましては、明日はですね、5日間イベントが来るんじゃないかなと予想しておりまして、本命予想といたしましては、プロスピ妖怪道、対抗予想としてピースを狙えと。はい、明日のイベントガチャ更新予想としてはこのようにさせていただきます。はい、ということで最後にですね、プロスピフェスタフェスチケットね、617枚集めてまいりましたので、まあこの617枚でね、 S ランク契約書出るのか A ランク契約書出るのか、エナジーどんぐらい返ってくるのかっていうね、ちょっと検証がてら回していこうかなと思います。で、演説スキップしてさあね、雑談しながら回していこうかと思うんですが、まあ、皆さんね、プロスピフェスタ今回走ってますでしょうか？自分自身ね、もう走ろうと思ってたんですが、まあ、試練の本がね、試練解放のチケットか、試練チケットがね、まあ、全然なくてですね、もう全然もう走ろうと思ってたんですが、まあ、ちょっとだけね、累計分だけ走ってやめることにしました。
で、自分ね、前回のプロスフェスタ走っていたんですが、まあ、かなりね、このイベントとの相性良くて、前回は S ランク2枚かな、獲得することできてるので、まあね、エナジーに余裕があって、まあね、育成したい選手がいるっていう方はですね、まあ今からでも、あと1日しかないんですが、まあ今からでも遅くないので、このプロスフェスタ、今日の夜にでも走られてみてはいかがかなと思います。で、さらにですね、この今、シナリオプレイで経験値 1.8 倍をしっかりやっている方なら 1.8 倍選べる期間かと思いますので、まあそれとね、V ロード合わせるとかなりね、育成はかどるので、まあこのフェスタでね、エナジーバックするっていうのもありますし、まあ、V ロードのね、日本一達成報酬でもエナジー毎回もらえますので、まあ今の時期 V ロード走るのかなりありなのかなと思っております。さあ結構回しましたね。さあ B ランクはね結構な枚数出てますと。まあ A ランクはね今んとこまだ出てないので、今残り237枚か。さあ頼むよ。A ランクか S ランク。まあどっちか1枚は欲しいですね。さあ B ランクか。さあ、まあ B ランクは本当にね結構いっぱい出てるので、さあ頼むよ。チャンスタイム突入と。チャンスタイムも結構入るようになったね。いや、エナジーは美味しい。さあ来い。さあ、A ランク来い。来た。ナイスナイス。1枚目、A ランク1枚目獲得しました。さあ、ということで、残り2回ですね。さあ、チャンスタイムに入っているので、さあ、最後頼む。S ランクか A ランク。いいよ。はい、ということでね、数集計していきたいかと思います。はい、ということで、どれだけね、まあ、報酬獲得できたかなんですが、まあ、617枚のフェスチケットで、まあ、88エナジー。これね、累計報酬も合わさってますので、まあ、累計報酬がね、55エナジーあるので、33エナジー。で、契約書の方が A ラン契約書1枚、B ラン契約書10枚獲得することができました。はい、なのでやはりね、累計の600枚まではですね、まあかなり累計報酬も合わせてエナジープラスで終わらせることできますので、まあ、どんな方でもですね、エナジー割ってでも600枚までしっかり終わらせることをお勧めいたします。はい、ということで今回の動画ね、以上にしたいかと思います。はい、明日のね、イベントガチャ更新予想と、まあフェスタね、回していったんですが、まあ、フェスタね、まあ、S ラン契約書、まあ、当てることはできませんでした。まあ、でもね、まあ、A ラン契約書当たったので、まあ、ね、まあ、少しは良かったかなと思っております。で、まあ、明日のイベントはね、まあ、先ほども言った通り、まあ、育成系のイベントではなく、ちょっとね、ゆったり系のイベントが来るかなと思いますので、まあ、明日イベント来次第、またね、攻略動画作っていきたいかと思いますので、まあ、効率よくですね、明日来たイベントを進めたいと思っている方はですね、チャンネル登録して、明日の動画もお待ちいただければなと思います。ではですね、最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画がですね、少しでも面白かったためになったなと思った方はですね、チャンネル登録、高評価ボタンのほどよろしくお願いいたします。ということで、また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。